東京23区付近に S 波が栃木で地震、予想震度0。群馬県南部、マグニチュード 3.5、最大震度緊2。急地震速報。マグニチュード 3.2。マグニチュード 3.8。マグニチュード 4.1。震度0、群馬、栃木、茨城。第7マグ報地震。ニチュード震央。 4.0。群馬県南部。深さ 150km 以上。現在地の予想震度。1.1。主要島はすでに到達している模様。震度2、茨城。震度1、福島、群馬、栃木、埼玉東京、神奈川。最大震度2の地震が発生しました。